崎です。よろしくお願いします。はい、バツ。さあ行きました、はい、久しぶりにラーメン二郎西大駅前店。はい、えということで久々とか行ってますけども、はい、ちょっと違いますよね。ちょっと違う、ね、あまあまあまあそうですね。一緒に行きました。そして後輩のゆるえくん。はい、そうです ね、四国に帰っちゃうということで。そうですね、帰る前にね、帰る前に一回行きたいということで、ね、初登場でも帰っちゃうってことですね。そうそうそう、はい、あの仮店舗から、うん、あの新店舗に、なるほど、まあまあ、あの移転というか元の場所に戻ったんだけども、はいはいはい、そこでは初の訪問ということでございますよね。なるほど、うん、2018年秋に現住所でリニューアルオープンをしている西大駅前店でございます、はい、初見を行きましょう。ご覧ください、ね、基本メニュー見てください。ミニ半分少なめ小そして大ラーメンということで。あーもうね、豊富っす ね小のバリエーションがすごいよね。すごいっすね、小さいバリエーションが。確かこれ半分だ、あ少なめかな。いや違います、ザキさんは半分です。半分か、おそらく半分です。ちょっと寝起きだったんで僕は。あーあの、ね、少なめでいかせて、半分か。そんな中僕はね、男は黙って大ラーメンということで、ね、いやすごいっすね、やっぱり大のバリエーションは1個しかないんでね。ご覧ください、すごいですね。台にしてさらに豚増しを今回しておりますけども、台の場合は書いてあったけど普通のラーメンの約3倍分。普通っていうのは一般的なねラーメンのっていうことですね。あマジか。そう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 、豚の多い部分、油の多い部分、少ない部分が入った豚が入って、あ、君ミニにしたんじゃない？ミニか、ミニにしたはず、確か。さらに少ないっていう。うん、あの選んでもらったでしょ、豚をね。油多いか少ないか聞かれましたね。そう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 。どっちがいいみたいな感じで。あ多い方にしました。多い方ね。うん、でまずその私も多い豚からいきますが、うん、意外と油は多いけどもギュチムチ感がある。ギュチムチ感。ギュチムチ感。ギュチムチ感。テカテカするほどでもなく艶があってバランスのいい豚、はいはいはい、ね、トロトロというよりはあの弾力のある方の豚でございました。うん、なるほどなるほど、はいはい、さらに野菜をね、いきますけどちょっと水分量が多めなジューシー野菜ということで、はい、みずみずしいお野菜という印象がありました。そうですね、はい、シャキだけどちょっと水分あるからクタでもあるよすごい細分化されてるな、中華的な、はい、野菜でございましたけれども、はい、あそしてお麺をねちょっと出していきましょう。お麺、お麺を出していくと、はい、平打ちでツルツルうまいよということですよね。はいはいはい、でレンゲがないんでちょっと引き出しにこうへこずりましたが、あそうですね、そうそうそう、まあね、下の方からねこうズッて出した方が、うん、やっぱ溜まってる返しは下の方なんで、味を一気に味わう。あーなるほど。でですねここでちょっとご覧ください、うん、ね、なんか探してますけど、はいはいはい、ニンニクがちょっと、うん、入ってなかったんですね。まあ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 。まあまあまあ。ということで、すいません、ニンニクが入ってなかった。あ、ニンニクだ。はい。これね、どうしようかな。よっと。で、途中で、なるほど。入れていただきましたということでございます。丁寧にね、対応していただいて、ありがとうございます。ありがとうございます。はい。で、このスープにね、もう溶けてない、うん、最大級の元のままのニンニクだったため、この威力がね、はい、すごくて、もう。あ、なるほどね。これよ、ニンニクといえば。そうそうそう。で油もねでかいものが入ってて、やっぱ二郎の油といえばこれだよねっていう感覚になる。いやハートついてるし、ね、黄色いハートがついてましたが、そして油の少ない豚を食べようとした、はい、その時、はい、誰か麺食べるっていう、あいやちょっとキープです。というわけでですね、はい、あのお昼の最後のロットだったんで、うん、まあもう二郎って先にこういろいろ茹でてるから、うん、それがまあお客さん次第で余ってしまう、それを足してくれるよっていう状態だったんだけど、さすがに大豚増しててね、まあ確かに僕もキャパ全力だったんでちょっと増せませんでしたが、いや僕もちょっとミニラーメンで何分食えるかなと思ったんですけど、はいはい、やっぱ僕の胃袋のちょっと調子だと、はい、あの時の、はい、ミニでもきつかったんですね。いやそうですね、行きたかったね今思えばね。あなるほど、行きたかったよ、やっとホームなご対応というか。あそうですね、でまあスープはねレンゲないんでこうやっていきますが、ヴィンテージな二郎のね、はい、味がしました、ね、おーなるほど、ストイックの味ですねという感じでしたが、ストイックとヴィンテージ全然違うよね意味が、まあ、ペッパーをねやっていきまして、スープがねややマイルド乳化じゃないじゃない、マイルド乳化なんで、マイルド乳化火ではない、乳化でしたね。乳化、胡椒のパンチの威力は絶対ですよということで、なるほど、ぜひ入れてみてください、はい、ね、さらに卓上返しね、あ入れるね、お醤油のボトルのやつだよ、ね、あそうね、お醤油まさに、あえてスープと混ぜずにですね、この麺の一番濃いところを上げて、いやもうすごいな、すごいあえ麺みたいな食べ方、すごい美味しそうですよね。濃いなこれはもう、濃いですよ、はい、さらにですね、こんなもんもありましたか、はいはいはい、使いましたこれ、
これ。いやどうでしょう、ね、とりあえず僕は食べ終わったっていう情報だけ。あ、まあいいんだけど、そこはね、すいません。酸っぱいんですよ。え、あ、そうなの。これ酸っぱい。何かというとですね、こ赤酢なんですよ、これも。これもとか言ってるけども。知らんかった、これもはね、あれだけど。これもって、なぜこれもと言ったかっていうと、はい、先日ご紹介した、あの浮間舟渡のジロリアン。あ、はいはいはい。くれないの酢と書いて赤酢がありましたよね。あ、はいはいはい。これでも、あの浮間舟渡とこの西大近いんで、うん、これもインスパイアしてんじゃないかな。おすすら、まあ、推測だけど、推測ですけど、なるほどね。でね、あの紅のお酢よりも酸味は黒酢に近い。紅のお酢、紅のお酢、紅の豚みたいな言い方する。紅のお酢です。黒酢みたいな甘酸っぱさもあるということで、はいはい、まあちょっとお好きな方とね、あの嫌いな方とちょっと分かれるんで、あんまいきなりいっぱい入れない方がいいです。まあ試してみてはいかがでしょうかということで、僕は好きでした。なるほど、お酢全般好きなんで。ということでね、お、これだ、マシマシマシマジかよ。0.1 足りなかった、9.1。そうですね、足りなかったけど。いやでも欧米な方ですよね、これは。そうなんですよ。平均が85ぐらいでしたっけ。85ですから。なるほどね。4.9 も高いけど、ね。はいはいはい。いやでもね、やっぱり都営三田線ユーザーとしてはね、うん、もう聖地ですから、ここ。まあ、もっと都営三田線ユーザー。ユーザー、志村坂上住んでたんで。はい、なるほど。ただその時は、あの、行くたんびに臨休だったんで。あ、そうなの。一度もたどり着けなかったんで、ね。なので、初めて行ったのは2年前なんで。ほうほう。仮店舗でね。まあ、ということでね、西大 の、 あのまず豚をね、皆さんには頼んでほしいということで、ぜひとも行ってみてください。はい、ごちそうさん。ごちそうさまでした。Thank you.